毛の感じが出ちゃうと同じ。ツルツルして研ぎます。ねえ、外見て。あれ、いなくなっちゃった？いるよ。ピーちゃんです。あ、ごめん、ココちゃん。ココちゃん、びっくりしちゃった。ココ、寝ましょう。ちらちゃん、髪をくるってる。そういえばね、私が目を離した月にね、うん。めぐちゃんが、あ、怒られた。めぐちゃんがそっちの方に行ってたの。うん。で、ちょうどね、そらちゃんと遭遇してね、鼻でチューして。そらちゃん全然怒んない。ふーちゃんのちっちゃい真ん中。あれ、なみちゃん、ちょっといい？ふーちゃん、自分のタイミングがあるのよね。うん。急に来られるとシャンするでしょ。自分が行く分だったら今日ちょっと寒いもんね。ここちゃん偉いね。みんな寒くないようにここにいるんでしょ。トロちゃんすごいオレンジだね。うん。